皆さんこんにちは、のりこチャンネルへようこそ。イエス、今日は久しぶりのサマーフェスティバルに行ってみたいと思います。で、今日のバンドはソウルボーンです。はい、フェリックスが、ギターをやっているバンドで、そちらの、コンサートがロックオンザビーチというアウトサイドの、コンサート会場であるということで、そちらに友達と潜入していきたいと思います。全身今回ブラックです。それではメタルのコンサートを行っていきたいと思います。それではレッツゴー、のりこチャンネル。はい、会場に近づこうとしてます。ミュージックがもう聞こえてきてます。みんな楽しんでます。カンパニーのみんなと楽しみたいと思います。イエイ、のりこチャンネル。ビールを買うために、コインを買います。あ、そうです。あ、楽しい。やばい、みんなポール入ってる。コンサート会場1つと2つあります。今日プレスもらったのでプレス行きたいと思います。イエーイ。今日の主役がいます。頑張ってください。ここ楽屋になってます。前の、バンドが弾いてます。ハッピーって言って一緒に来ました。のりこチャンネル。ソウルボンドの前のバンドが終わったところです。で今、入れ替えの準備をしているところで、また違う舞台の方で、今コンサートしてます。だからこう入れ替わってやっていく感じです。でですね、今回火を使うということでとても楽しみです。が危ないので気をつけて写真を撮っていきたいと思います。いやー、いい天気でよかった。雨の予報だったんですけど、子供のプールもあるしいい感じです。アイスクリームショップがあったり、ポメス売ってたり、あとビールも売ってるのかな。ビールも売ってたり、だから自分の好きなバンドがあるときは見たりとか、あとはこう座って、その好きな自分のバンドが来るのを待ってたりとか、いろんなお洋服も売ってる。遊びがありますね。いやそして今ここには誰もいませんが、かなりの人が来るだろうと思われるステージです。ソウルボーン、頑張れ。あっちでコンサートがやってる間にこうやって準備します。今回は炎を使うそうなので、その準備をしてます。めっちゃ怖いけど、乗ってきました。人もいっぱい。ウォーミングアップフォーダンシング。ラストの見えすぎてきて、künstlerische Gesichter、Bandgesichter、die für dieses Festival sind. Die wundervollen, auf die fantastischen, auf die galaktischen Superbowl!
ということでマスク外します。今回もビデオ見てくださって本当にありがとうございます。前とは違ったバンドのコンサートの様子見ていただけたら嬉しいです。もう12時を過ぎていますので、早くお家に帰って寝たいと思います。それでは今回も、見てくださってありがとうございました。このバンド応援してみたいと思ってくださった方はいいねボタンと、チャンネル登録をお願いいたします。それではおやすみなさい。次回のビデオでお会いしましょう。バイバーイ。